ユージを上級集権士とのよろしくお願いします。ユージを先輩で大丈夫だよ、ティーゼ。はい、わかりました、ユージを先輩。どうしよう、一体何から教えればいいのかな。私どんな厳しい訓練にもついていきます。どうか鍛えてください。わかった、それじゃあまずは基本的な飛扬技の型から教えようかな。飛扬技の型を再現できるようになれば、急な状況でも飛扬技をすぐに発動できるようになるから。はい。じゃあアインクラッド流の飛扬技、ホリゾンタルの構えを教えるよ。ホリゾンタル？ああ、水平切りの飛扬技なんだ。覚えておくと便利だよ。まずは剣を胸ぐらいの高さに担ぎ上げ、水平方向に技を打ち出せるよう意識して、体勢をやや低めにして前に深く踏み込む。初動の構えはこんな感じだね。こうでしょうか。ちょっと違うかな。もう少し肘を上げてくれるかい。こうですか。そうだ、ハイノルキア流を学んできたティーゼにとっては慣れない動きなのかもしれない。足ももうちょっと深く踏み込む感じかな。あ、わかりました、こんな感じですかね。かかとをもう少し左かな。え、こうですか。あ、今度は肩が上がっちゃったよ。私演武は得意な方なんですけど、どうしてできないんだろう。やっぱりアインクラッド流の動きは慣れないと再現が難しいのかな。慣れだと思うよ。だから大丈夫だ、相手がキリトなら演武の方なんかは手を取ってどんな風にするか教えていたんだけどな。さすがに相手は女の子のティーゼだし、ちょっと触るのは気まずいというか。先輩。何？悪いところがあったら教えてください。ちゃんと直しますので。私ちゃんと戦える集権士になりたいんです。ティーゼ、そうだ、女の子だからって変な遠慮をして指導を怠るのは先輩失格だ。わかった、ティーゼ。それじゃあ悪いけど、飛扬技の初動の型を教えるから、その君の肩だとか腕にちょっと触ることになる。大丈夫かな。はい、全然大丈夫ですよ。言葉にしてみたら余計に恥ずかしい。キリト相手なら平気なのに。ってキリトと比べてどうするんだ。それじゃあまず肩はこんな風に上げて。はい。お腹を引っ込める感じで、体勢はもう少し低く、手の位置はこの辺りかな。はい。肩としてはこんな感じかな。わかりました、今の肩を覚えておきます。じゃあ手を離すよ。ごめんね、触っちゃって。いえ、そんなの大丈夫です。先輩が教えてくださったおかげでどんな感じか分かりましたから。そうかい。はい。試しにこのホリゾンタルを打ってみてもいいですか。もちろんだよ。それじゃあデク人形に向かって打ってくれるかな。はい。よし、集中集中。とはいえそんなにすぐには発動できないだろうな。型は綺麗になったけど。すごい、本当に技を決めてる。お見事ティーゼ、教えたばかりですぐできるなんてさすがだな。そんなことないです、先輩にさっき教えてもらったからですよ。そうかな、もともと素質がいいように思えるけど。なんだかそんなこと言われると恥ずかしいです。あ、ごめん。そうだ、それじゃあ何度か練習した後僕と立ち会ってくれるかい、ティーゼ。獣と戦うとなると素振りやデク人形相手だけじゃなく人相手にも練習した方がいいからね。
わかりました、ユージオ先輩。それじゃあティーゼ、遠慮はいらないから思い切りかかってきてくれ。それを言うならユージオ先輩の方ですよ。え、僕？ユージオ先輩こそ稽古が始まってから私にずっと遠慮してるじゃないですか。後輩でそば好きの私に遠慮なんてしないでください。ああ、お見通しだったんだね。ごめん、僕は人に何かを教えることにも女の子と接することにも慣れていなくてさ、だから思わず緊張してしまったんだよ。いえ、私も緊張しましたから。こちらこそ生意気なこと言ってすみません。生意気なんかじゃない、ティーゼの言う通りだ。そば好きと指導生の間柄で遠慮があったらティーゼの指導のためにならないよね。よし、これからはお互い遠慮はなしだ。さあティーゼ、全力でかかってきてくれ。僕も全力で応えるから。はい。先輩、ありがとうございました。お疲れ様、ティーゼ。だいぶ技を使えるようになったじゃないか。先輩に全部受けられちゃいましたけどね。非奥義が相手に当たるようになるまでは普通時間がかかるものだよ。軌道も間違わず標的を狙えるようになっているし、相手が獣ならまずはこれで大丈夫だ。よく頑張ったね、ティーゼ。いえいえ、まだまだです。ぜひこれからもどうぞご指導ご鞭撻のほどお願いいたします。ああ、ティーゼはきっとどんどん上手くなるよ。ひとまずこれで課外授業への準備はバッチリだね。はい、当日も先輩に学んだことを活かせるよう努力します。うん、でも疲れすぎなかった？今日はみっちり練習しすぎてしまったからさ、寮に帰ったらゆっくり休んで疲れを取ってね。もう先輩ダメですよ、また遠慮してる。遠慮なしって言ったじゃないですか。あ、ごめん、また遠慮しちゃったか。よろしくお願いしますね、ユージオ先輩。うん、よろしく、ティーゼ。